一通り今シャットテール系ワームで釣ったんで、アピールの強いシャットテール系ワームで一通り攻めたら、次にホローベイトでこういったダブルウェーブですね。でこれでフォローすると、こうすることによって何段階にも分けて同じスポットを攻めることができるんで、ちょっとこれでやってみたいと思います。なんでできるだけこういった昆布にウイロに干渉させないようにして、いかに落とすかと。基本は昆布の中にぶち込むんじゃなくて、スピニングの場合だと昆布の手前側キワキワに落とす。よし、来た。よっしゃ。キワに落として昆布の中に隠れてる魚、おお、面白い面白い。昆布の中にいる魚をおびき出して食わせる。ワーム丸飲みですね。バイトが激しいです。今度はですね、プラグで狙ってみたいと思います。使用するのは 15g、7センチのバイブレーションですね。バイブレーションの場合は沈むルアーなんで、リフト&ホールもしやすいですし、また一定層の横引きもしやすいんで、こういったアイナメとかバソイとかですね、こういったロックフィッシュ釣るときは根がかりさえ気をつければ釣りやすいルアーですね。特にこういう堤防の際なんかは、通すところが一直線に通すので、魚の付き場もある程度決まってるんで、こういった場所は特にクラムでは釣りやすいですね。ちょっとやってみます。よし、来た。おお、やばいやばい。バイブレーションで来ましたね。バイブレーションで、バイブレーションの壁際の平行トレースですね。おお、低い低い。おお、よっしゃ。すいません、ネットをごめんなさい。イワシカラーのバイブレーションですね。よいしょ。ね、こういう感じで、プラグでも全然ロックフィッシュっていうのは釣れる魚なんで、今これ 15g、7センチのバイブレーションですね。で、壁際トレースして、ちょっとジャーク&ホールみたいな感じしながらリーディングしてきたって感じですね。はい、バイブレーションで来ました。どうしてもアイナメっていうと、ワームの釣りっていうイメージすごい強いと思うんですけど、もちろんワームの釣りは基本中の基本なんですけど、状況によってはですね、こういったハードルアーっていうのもすごい効果的に生きてくることがあるんですね。特にベイトフィッシュが接岸している状況で地形変化が比較的少ないような平坦な場所は、こういったハードルアーの、こういう特徴、手広くサーチ、広範囲をサーチできるっていうのが生きてくるんで、そういったところは要所要所でこういったプラグですね、ハードルアー入れるっていうのもすごい効果的です。またワームの釣りとは違ったゲームの面白さがあるんで、
暗いですね、水色が。じゃあちょっとスプーンリングを投入します。今使ってる重さのスプーンは 18g ですね。色はゴールドで、ワームはダブルウェーブの黒ですね。スプーンリングはですね、落としてもよし巻いてよし、落としても落とし込みでも巻きでも両方使えるメリットがあるんで。よし、来た。ちょうどこの際で切りましたね。なんでそのワーム単体のアピール力よりもちょっとちっちゃいけど、よいしょ、ワーム単体にはないアピール力をこのスプーンの、ブレード代わりにしてこのフラッシングで寄せることができますし、あとゆっくり落とせるんですよね、テキサスリングよりもですね。なんで水深が浅い場所でゆっくりルアーを落としたいときで、さらにワーム単体のリングよりもより強くアピールしたいときっていうのはこのスプーンリングっていうのは有効になっています。よし、来た。よっしゃー、スプーンリング。おお、低い低い低い。スプーンリング食うね。いいスプーンリング。ちょうど角ですね、角の部分に打ち込んで、スプーンリングで、来ましたよ。スプーンリングは通常のスプーンに、オフセットフックをつけて、テキサスリングの、シンカーに相当する部分をスプーンに変えるリングなんですけど、イワシ入ってる場所ですとかフラッシングを必要とするような場所ですごい効果的に